今日はね、ニトリに来ております。さっきねちょっと海で無料充電しようと思ったんですけど、あそこ有料だったんで、今日はここ200ボルトの電源、ここね確か無料なんですよね、ほらホンダ。なので今充電中です。でこちらリーフね、今横にいるこのリーフの方とちょっと仲良しになってちょっとね今アンケートを取ろうと思っております。どうもこんにちは。たまたま、横で知り合った方でございます。顔 NG で、リーフね、これ、はい、もう10年前のリーフです。はい、10年ぐらい前になって、はい、もうそろそろバッテリーがヤバめともう今8セグで、はい、エアコンとか暖房とかつけずに5、60キロ、はい、まあ、実際しか走りません。実際結構厳しいですよね。車としての機能はほぼないです。近所買い物とかそんなするのには最高です。うん、本当にね、こうちょっとニトリさんとかね、はい、ちょっと近所回るぐらいでしたら十分だと。はい、でこれ次も電気自動車に買い替えたいと。はい、もう僕は絶対電気。その心をちょっと聞きたかったんですけど。その心は、はい、電気の方が多分コストが、年間のコストが低いと。年間のコストが低い。低いと思う。あと税金とか。税金とか。でも家にコンセントないって言ってませんでしたっけ、はい、さっき。コンセントはないです。ないですね。でも、無料の、急速とか、はい、そんなんで、なんとか対応して。無料アンギアしてるんですか、ずっと。無料、その、日産のカードの無料の、はい、まだあるので、まだ残ってるので。 ZEP2 とかですか。 ZEP2 がまだ使えるんですか。はい、僕の場合はまだあと2年ぐらい契約残ってるので、はい、あれって そうか日産以外でもできるんですね。日産以外でもできます。だそういうとこ200ボルトですよね。それ200ボルトですね。急速充電、急速充電もいける。はい、無料です。無料で、はい、それめっちゃいいですね。めっちゃいいです。これも480円ぐらいなんですよ、30分。へえ。まだ30分480円から、今なんかパックになってますよね。3000円とか5000円とからしいですね。 ZEP3 とかはあれよりは安いかなと思ってるんですけど、 ZEP3 はになるとこの車ではだいぶ赤字になると思う。うん、そうですね、今無料だから、うん、これ乗り続けてますけど。なるほど。ということは、まあ無料のうちは電気自動車に乗りたいと。そうですね。いうのが、それもあるし、今後バッテリーの大きい分であれば、はい、月の走る距離にもよるんやろうけど、うんうん、ガソリンよりかはいいんじゃないかな。なるほどね。ということはやっぱ電気自動車を選ぶ理由としては、その経済面というか、ガソリン、まあ走り静かさ、まあその辺は抜群ですよね。抜群やから、これはねちょっと内燃式しか乗ってない方、まだ体験してない方は一度電気自動車ね。僕たまにね、車こんなんやからレンタカー、はいはい、レンタカーするんですよ、ガソリン車で、ちょっと酔うというか、振動に、振動 でやっぱ乗り心地はやっぱり電気最高ですね。うん、それは最高ですよね。これはちょっと味わった人しか多分本当にわからないと思いますね。そう、運命の差と言いますか、まあ最高じゃないですか。最高ですよね、はい、と思います。うんうんうん、いやありがとうございます。今日はいえいえ、僕、はい、出ないでしょ。はい、出ないでしょ。出ない出ないでしょ、 YouTube。 いや出るかもしれない。絶対見ますから、はい、僕っていうのはやめてください。はい、このリーフのこの辺の影は映りますけど、あ、もうリーフは撮ってくださいよ。こういうのがいいですね。いいですよ、はい、というわけで今日はどうもアンケート ありがとうございました。じゃあね、じゃあね、バイバイ。いや、いろいろお話聞けてよかったですよね。さっきね話に出てた日産の、充電カード、ZEP2 ですよね。これね、もう2019年の2月の3日でもう終了しているということなんですよね。
そこからまだ契約が残ってる方は引き続き使えると。こちらね、月会費っていうのが、使い放題プランで2000円かかります。なんとね、急速充電が無料ということなんですよね。いや、すごいわ。都度課金プランっていうのもあって、それはさらに安い1000円か。1000円のプランは急速充電15円かかるんですね。で、今このゼスプ3しか、契約ができないみたいで、だいぶ高くなっちゃいますよね。プレミアム10で急速充電が100分無料ということで、100分無料がついて4000円という感じになるみたいですね。ちょっとね、ゼスプ3の表を詳しく見ていきましょう。さっきのプレミアム10っていうのは3年の契約利用で2500円になるんですね。おお、2500円だったらいいかな。まあこの100分っていうのは、まあ私で考えると、30分充電、まあ30分の急速充電が私が1回480円なので、まあそれがかける3回ぐらいかな。3回で90分ですよね。それで、1440円か、になります。私ね、1ヶ月3回ってことはないですね。月、5回ぐらい充電してます。なので、480円 ×5 は、2400円と、まあ、私の乗ってるホンダ車の契約であればこの2500円より安いということですね。まあ、しかもこれ10回以上の場合は、10分で350円ということになるので、結構割高になるのかな。まあ、さらにね、割安にしようと思えばプランを上げていくしかないんですよね。最高プレミアム40は1万円もかかっちゃいます。こう考えるとゼスプ2ってかなり良かったんですよね。まあ、日産曰く、これはキャンペーンだったということらしいですね。旅放題っていうね、キャンペーンだったらしいです。そのキャンペーン期間がもう終わったので、通常の値段に戻したというのが、日産さんの言い分らしいですが、ちょっと高くねっていう感じですよね。ちなみに、この日産のゼスプ3は、誰でも入れるらしいですね。ホンダに乗ってる方も、この日産のカードが使えます。しかしですね、この私の持ってるこのホンダチャージングサービスのカードは、ホンダ車に乗ってる方しか使えません。いや、家にね、200V コンセントが取れなくて、急速充電だけで生活していこうと思う方は、買う前にちゃんとこういう契約状況を調べてから買った方がいいと思いますね。いや、テスラはね、もっと高かったと思いますよ。はい。さっきまでね、1、2、3、4台止まってたんですけど、あれちゃうわ。そのうち、ここ3台だけか。1、2、3台が、EV ステーションになってますね。今日ね、日曜日でね、もう人が満杯で、これ200ボルトで、さっきちょっと無料って言ったんですけど、これ、実は有料でした。とにかく200ボルトは安いっていうね。これ家につけてほしいわ、本当に。というわけで、ちょっともうそんなにここ長いこといなかったんですけど、何パー溜まってるでしょうか。74%まで復活いたしました。さっきね、69ぐらいだったんで、まあ5%ぐらい。あ、まあまあ早いな、これ。これなんか200ボルトでもなんか速さが違うような気がする。よし、じゃあ今日は帰ります。チャンネル登録よろしくお願いします。チャンネル登録よろしくお願いします。ではね、じゃあね、バーイ。さっき言ったか。